そんなを、岐阜県岐阜県人の小市さんです。四日市市民の四日市市民の銀座さん。そうです、はい。今日はですね、松坂の方に、このユニットでは初めて、来させていただいたんですけれども、ね、小市さんの大学の先輩に当たるということで、今日はお誘いいただきましてありがとうございます。偶然にも、なんか同じ日にやらせていただくこととなり、ありがとうございます。ありがとうございます。しかし怖かったです、ここ。岐阜からだとどれくらいかかりましたか？虹の泉に行っちゃったの。虹の泉？何ですか？水の三重県人も知らないのか。いや、私、四日市人ですから、三重県人と言っても、すいません。まあ、多分、普通に来れば、2時間ちょっと行くかなと思うんですけど。はいはい。その話はちょっと。そうですね、はい、次にしておきます。本当にですね、ちょっとセットリスト、何も考えずに来たんですけれども、まあ、どちらかというと、ちょっと夜の雰囲気が私たち強い感じがすると思うんですけど、さらにちょっと夜にいてしまおうかと、はい、レフトアローンをご存知の方いらっしゃいますでしょうか。マル・オルドンというですね、ピアノの方がこう、まあ、よく聞かれるのはドロロロってこうピアノでこう聞かれて、その中にジャッキー・マクリーン、アルトサックスのジャッキー・マクリーンがですね、レフトアローンてるんですけど、ボーカルとしてはあの歌詞がついてもいますので、ボーカルで歌われているバージョンもあると思います。ちょっとすごい外はね、ものすごい暑くて、逆にお酒が飲みたくなってしまうぐらいになるといいなって思います。行ってみたいと思います。レッドアロン。Thank you.